こうやって遊べるんだ子供が。あ、さすが車の会社ですね。おお、これはハイブリッド手術です。本当に全てが無駄でしたね。まだまだ看護は変わるべきだと思ってます。ロボットの姿が見えました。一人でロボットが入ってきます。トラブルが発生したということで、今そのロボットの元に向かいます。トヨタイムズの富川裕太です。私は今トヨタ記念病院の前にいます。この病院が5月1日にこちら新病院に生まれ変わりました。トヨタらしさの詰まった病院取材しました。こちらが新病院ですね。綺麗。院長に待っていただいております。おはようございます。院長すみません、お忙しいところよろしくお願いします。新病院へ。なんとこの新車の匂いね。この香りね。ワクワク感がありますよね。いいですね。いいですね。やっぱり病院でも車なんですね。新車なんですね。やっぱり新車なんです。さすがトヨタです。はい。トヨタ記念病院の始まりは1938年、衣工場の中に開設された診療所でした。その後、従業員だけではなく地域の患者も受け入れるトヨタ病院を開院。そして1987年にはトヨタ自動車創立50周年事業の一環として病床数を増やし、名前もトヨタ記念病院に変更。以来、地域の基幹病院として緊急医療や高度専門医療などを担ってきました。新病院ではさらに患者に寄り添った医療を提供するため、さまざまな工夫と改善が行われているそうです。再来受付、はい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 。これがですねちょっと工夫してますので、ちょっとご紹介します。再来受付機&呼び出し機導入しましたって書いてあります。再来受付の機械に診察券を入れてボタンを押すと、なんか出てきましたよ。フードコートみたいなやつ。まさにそれです。こちらは診察の順番が来たら音と振動で知らせてくれるモバイル。病院行ってると、耳を澄ませてないと富川さんって言われる声を聞き逃しちゃうと順番が後回しになっちゃいますから、結構ねドキドキするんですよ。そうですね。これがあればどこ行っても知らせてくれる。そうですね。実際に呼び出しがかかるまで新たな病院の中を案内してもらいました。あ、天井も高い。うわ、またデザイン性がある。ちょっと波みたいな感じでね、ちょっとこれもちょっと癒しの感じがありますよね。おしゃれですね。ちょっと今すると、そんなところですね。こういうところに椅子が置かれるっていうこそうですす。とでかね。実際はそういうところで椅子に座って。あ、なんかなった。あ、できましたね。まもなく順番となります。A 待合室3番診察室の前でお待ちください。あ、はいもう部屋まで指定されるんだ。そういうことですね。はあ。A 待合3番診察室入ります。失礼します。あ、どうぞ。あ、先生よろしくお願いしますってなるわけですね。あ、今日はどうしましたっていうのですね。なるほどはいなるほど。あ、しかも明るくていいですねこの壁。ねえ、ワクワクする。そうそ小児科の待合室には子どもたちの不安を取り除くため、こんな工夫も。う。このね自動車が実は動くんですよ。あ、こうやって遊べるんだ。遊べるんですよ。が。あ、さすが車の会社ですね。面白い。もう続いてはこれがハイブリッド手術。おおおこれね、お。これ実はね、すっごい。これハイブリッド手術室で、はいこれが血管造影装置ですね。はいはいだからこれが CT。 CT。だからこの手術場でその血管造影ができたり、それから CT もできるわけですね一。箇所で。で普段はこの CT の機械は向こうにあって、この手術でこれ使わなければ、これ移動できるんですか。この。そうそうそうこれはレールみたいになってるんだ。そういうことですね。ですから向こうはずっと移動普段は向こうで CT 室としてファンクションもできるわけですね。はあ。うわ、機能的。無駄はありません。無
無駄を省き、その時間を患者のために使う。その工夫は病棟にもありました。こんにちは、富川です。すごいなんかこう開けたところにあるんですね。ありがとうございます。こちらは全病棟の一番の真ん中に作ってあります。はいはい。で、見てお分かりのように、スタッフステーションをぐるっと取り囲んで病室があるような形になってまして、患者さんと私たちの距離を非常に短くしたいというコンセプトでこういう形にしました。病室の中はこの横のスペースも結構あるんですね。そうですね。はい。で、お見舞いに来てもここに座れるようになっていて、それが実はスライド式になっていまして、ベッドになるようなものになってます。24時間体制でお見舞いができる。あ、背もたれがベッドの一部になった。あ、おお、感じで、はい、すごい。生活できる。まさにトヨタの工場のからくりじゃないですか。そうですね。この病棟のもう一つの特徴としまして、ここではやはり患者さんに寄り添いたいっていう気持ちが看護師に多かったので、こういったモバイルカートというものに電子カルテを積みまして、これごとベッドサイドに来て、いろんな処置が終わった後、ケアが終わった後にもここで患者さんとお話をしながら記録をするっていうことをしています。その場でタイムリーに記録をするので、他の医療従事者、医師だったり薬剤師だったりそういった人たちもこの患者さんが今訴えていることがタイムリーに伝わるので、いいです。で、今までだとどうしてもいろんなことを全て終わってから記録だったので、下手をすると夕方に記録をする。そうすると全くタイムリーじゃない情報が、なかなか皆さんに伝達しづらいっていうことがあったんですけど、この方式でやると、早め早めに記録ができてみんなに伝わる。これも患者のことを考えて効率もよく考えてらっしゃる。そうですね。一つ目はやっぱり患者さんに寄り添いたいっていうことと、もう一つはスタッフの、業務の効率化、そういったものも2つのコンセプトで作っています。だから看護師さんたちの仕事を生かしつつトヨタの改善要素まで入ってるっていうような、そんな場所。そういうことです。自信ありげですね。2年がかりで作りました。それだけ。新病院の目玉の一つがこちらにずらっと並んでいますロボットです。看護師さんの代わりに薬剤などを運ぶ役割を果たします。こちらは搬送ロボットのポタロ。実は看護師の仕事の4割は物を運ぶ時間に費やされていたそうです。そこで運搬をポタロが代行することで患者に寄り添う時間をさらに生み出せるといいます。では実際にロボットがどのように動くのか見てみます。まずこちらにワゴンを用意しました。トレイには薬剤などが入れられていると仮定します。シャッターを下ろして行き先の書かれたカードをこちらにセットします。そしてワゴンを所定の位置によいしょセットすると、この上にカメラがあります。赤になった。このカメラで見ているんですね、ワゴンの位置を。でここに今セットされたよっていうのをロボットが把握してあちらからやってくるはずです。お、開いた。自動ドアが開いてロボットの姿が見えました。一人でロボットが入ってきます。カメラで行き先のコードを読み取ると薬剤などが入ったカートを持ち上げて運びます。なんか浮いた？おお、浮いた。持ち上げてそのまま動くんだ。ポタロにはトヨタの自動運転技術が使われていて、周囲の状況や安全を確認しながら進みます。そしてドアからエレベーター方面へと向かっていきます。ちゃんと左右確認するとこが偉いですね。エレベーターもおお、上ついた。遠隔操作でリモート。ご覧
覧の通り。その後も周りを確認しながらちゃんと目的地にカートを運びました。そっか、スタッフステーションのすぐ近くのそうですね、ここがロボットエリスタッフがすぐに薬剤取れるように、はい場所も考えてんのあ、すごい。じゃあ頑張って帰るんだよ、一人で。ありがとね。この日、新病院のオープンを控え、担当スタッフが動作確認を続けていました。待ってるんだ。9台を同時に走らせて、それぞれがうまく荷物を運べるか試したのですが、トラブルが発生したということで、今そのロボットの元に向かいます。これが止まってしまったロボットですね。ああ、見た目では全く分かんないですね、なぜ止まったのか。画面はお見せできませんけれども、いっぱい英語と数字が並んでます早速原因を調べてみると、床に貼ってあった養生の凸凹をロボットが障害物と認識して止まってしまったことが分かりました。おああ、本当だ。ああ、原因究明解決したら動き出しました。試験を繰り返してどういう時に止まってしまうのか、トラブルが起きてしまうのかっていうのをどんどん情報として蓄積していくっていうことですね。そうですね。やっぱり実際の場所に、持ってこないと、わからないことっていうのは結構あるので、現地現物で作業しないといけないっていうのがグループの課題です。5月はい、 1日オープンですけど、はい、間に合いますか？間に合わせます。もう優先度の高い問題から、しっかり潰していって会員には動かせれるように、したいと思います。トヨタのものづくりと改善が詰まった新たな病院。ただここまでの道のりは決して平坦ではなかったそうです。ここからはですね、トヨタ記念病院の副総看護長の黒田さんと、トヨタの改善をこの病院に取り入れた秋葉さんにお話を伺ってまいります。お二人よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは黒田さん、新病院での看護師としての仕事が始まります。どんなお気持ちですか？本当に嬉しいです。私たちのさまざまな今まで困りごとやジレンマが解決できるような新しい病棟、またロボットが搬送される、導入されるっていうことにおいては本当に嬉しく思っております。これからどんな看護師たちの働き方が待ってるのかなっていうので期待でワクワクしてます。最初この病院にバッて入ってきた時に、改善すべきところはたくさんあるなっていうのはすぐ分かったんですか？もうそこしかなかったですね。はい。目で見て無駄を感じることっていうのも結構あったんですか？本当に全てが無駄でしたね。例えば、なぜここにこのものが置いてあるって、ここを1日で何十往復するときになぜここにこのものが置いてあるんですかと。で患者さんに寄り添わなくちゃいけないのになぜあそこまで取りに行かなくちゃいけないんですか、っていったところだとか。でも病院側には言い分があるわけですね。言い分があるんですよ。看護師さんにそこを素早く行けば行けるんですよ、私たちっていう感じです。全然噛み合わないんですよね、会話が。なのでそういう言い方になると、いえほんの1分もかからないです、何十秒で私たち取ってきます、いつもそれぐらいで全然問題ありませんっていう会話なんですよ。だからトヨタの中ではそれを改善することがその人の評価につながるんですけれども、医療業界というのはその今ある環境の中をいかに自分たちがそれを早くやることがその人の主義になってたりするんですね。ではなくて、そこを少しでも改善してやるっていうことが大事ですよってことを、僕らは改善の場を与えて良さを感じてもらって提供してあげるっていうことを今まで進めてきました。はい、秋葉さんの中で覚えている一番最悪な帰りってどういうところだったんですか？場を荒らすなって言われたことですね。
変えることへの抵抗が非常にやっぱり病院の中は強いんですね。今ある場所がやっぱり一番自分たちがやりやすい場だと思っているので、それを僕らが効率よく変えるっていうことに対しては、変えられると次もうみんなどこに何があるか分かんなくなるじゃないかと、そうしたらまた業務が滞るんじゃないかというふうな不安がですねやっぱりあったりだとか、トヨタは無駄を徹底的に省くということは在庫を減らすということもやっぱり一つ考え方としてあるので、医療者は安全在庫をたくさんやっぱり持ちたがります。やっぱり医療のその場に必要なものがなければ、命に、直結してくるのでいっぱい物を持ちたがるんですけど、僕ら持つなって言ってるわけじゃなくて持ちすぎてるって言ってるんですね。そこはやっぱりトヨタの考え方の中で動線だとか現状分析をしっかりやって、そして適正な在庫を持ちましょうということを現場の方にやっぱり事細かく言ってですね、在庫もだいぶ減らしてもらいました。はい。秋葉さんから言われるまでは看護師たちは先ほど言ったみたいにここが定位置ですっていうのを自分たちなりに決めていて、そこに素早く取りに行ってすぐ渡すことができれば OK だったんですね。それが12個ですね。12個秋葉さんと一緒にやり始めると今度は看護師たちが変わってくるんですよ。面白いほどに。そうすると秋葉さんここもなんとなく私おかしいと思うんですけどみたいな感じに変わってくるんですよ。でそうすると若い人たちが徐々にそういう改善マインドが植え付けられていって、でここの時間短縮どうしたらいいのかねって言って今度はワイワイガヤガヤみんなで話し合うようになるんですよね。でそこでみんながこうしたらいいと思うの、もっとこうしたら良くなるよみたいな掛け合いがあって、でそうするとその時間それは秋葉さんがよく言うのが、その時間は何に当てるのって聞いてくれるんですよ。そうすると看護師たちはって考えて、患者さんにこういうことしたかったんだ、私はこういうことを目指してたんですみたいな感じで、今度は看護の質をこういうふうに上げていきたいとかっていう思いにつながって、看護師たちの育成にもつながるんです。でその掛け合いの中で自分たちが大切にすることはどんなことなんだろうかっていうところを何度も考えますから、そうすると今度看護っていう言葉を自分のなりたい看護師像だったりしたい看護だったり、それを具体化するようになってきます。なので私は改善は人材育成だと思ってます。まさにトヨタらしさを発揮できたんですね。そうですね。医療の業界でも十分その改善というものは通用するなと思いましたし、僕らその考え方ではなくてものづくりができるんですよね。ですので今僕らのスタッフ8人いますけれども、それが卓越した技能を持っているので、高額なものを買うだけではなくてその場に適したものをオリジナルで作れるっていう、そういう強みがあります。トヨタにはそういう力があるので、他にはないその病院作りっていうのができてるんじゃないかなと思います。はい。でものづくりといえば新世代のロボットが導入されますね。はい、大変期待しております。私たちが夜間薬剤を薬局まで取りに行かなければいけなかったっていうことがございました。でそれに関しては患者様の元を少ない看護師なんですね。夜はそこから離れて薬剤科のところまで取りに行く、たった数分じゃないかって言われるかもしれないんですが、刻々と患者さんの状態が変わる場所においてはそれもかなり危険な状態だったんですよね。ロボットは24時間365日働いてくれると私は信じてますので、そういったところではやっぱりロボットが導入されることによって私たちの搬送業務は減るんではないかなっていうふうに思ってます。そっか、看護師って確かに漢字で見る守る人ですから、その仕事に集中できる。集中したいです私たちは。僕らが看護師さんと話をしてもやっぱりまだまだ医療に集中できない環境があるんだよと、もっともっといろんなことを患者さんにしてあげたいっていう声をよく聞くんですよね。でそうした場合にやっぱり無駄を取っていかなくちゃいけない、人でやらなくていい作業をやっぱり最新の技術を使ってやってあげるっていうこともやっぱりトヨタらしいこの病院作りなんじゃないかなというふうに思ったので、それは非常に貢献できている部分じゃないかなと思います。はい。この看護のこの働き方を変えることがやはり患者様の治療ですとか、あと
この後の生活、病院はもう本当に一緒の点なんですね。患者さんの人生にとっては点なので、そこの中の点をいかに元の生活に戻すかっていうのが私たち看護師の役割です。治療が円滑にいき、また元の生活で楽しくこの地域で暮らし続けることができる、その人らしく生活ができるっていうところを目指してます。で、そのためにはまだまだ看護は変わるべきだと思ってます。で、看護を変えていきたいというふうに私は思ってます。それが病院の幸せの量産につながるわけですね。そうです。この地域の人、またここに入院された人たちが幸せになることが私たちの夢でもありますし、そうなるように私たちは関わりたいっていうふうにずっと思ってます。はい。心一つにね、頑張れそうですね。そうですね。今もともと僕らは車屋なので、僕ら車屋がこの医療の現場に来て何をできるのかっていうことを非常にやっぱり悩みましたね。当初来た当時はやっぱり車屋に戻りたいって思う気持ちが非常に強かったんですね。実はもともと本当にもう戻りたくて車の仕事をしたいなと思ってたんですが、今僕らは車屋ではなくて改善屋になってます。ですのでこの改善屋が、トヨタのみならず製造業のみならず医療販売サービス、こういった分野にも十分通用するということがこの病院の医療機関で十分発揮できたので、今後はですね我々も地域の医療機関だとか全国の医療機関だとか、なんか困ったところにもトヨタの手を差し伸べてあげれないかなというような、これはまだまだその先の話かもしれませんけれども、医療の業界にも改善をっていうところ、まずはトヨタの病院から始めてますけれども、そういったところにも貢献できるトヨタの力というものがあるんじゃないかなというふうに思ってます。はい。その後、開設を記念した式典が行われ、ついに新病院がオープンしました。搬送ロボットのポタロはどうなったのかというと、たまに止まることもあるそうですが、大きなトラブルもなく頑張って荷物を運んでいましたよ。病院で活躍するロボットたちの生まれた場所がこちらなんですね。失礼します。パートナーロボット等と書かれています。お邪魔します。いきなり万博の時ですかね、この演奏するロボットたち出迎えてくれてます。実際にロボットたちのシミュレーションをやっている場所がこちらです。入っていますね。失礼します。はい、病院と同じようなレイアウトを作ってですね、こうやって子供が歩いている、姿を作っていたりとかですね、オフィスがあったり、ロボットたち待機している場所があったり、実際に動いてますね。搬送ロボットのポタロは最終的に25台がトヨタ記念病院に導入される予定です。この日も病院勤務の前にシミュレーションを繰り返していました。そしてこのロボットたち、実は全部手作業で組み立てられていたんです。ロボット作りもいろいろ工夫されているということで、私も作っちゃいます。指導してくれたのは白い帽子の渡辺親父。本当にいいんだ、親父で。こちらはですね、まずロボットになるための小さい構成部品を組み立てて、はい、それで次の工程に行ってどんどんその構成品が集まってきて、最終的にはロボット一体本体が出来上がるという工程の流れになっています。でもこのスペースでこうできるっていうのはかなりあれですね、コンパクトにこう工夫されているというか。そうですね、はい、この工程はですね、セル生産方式といってですね、人と物が一緒になって動いて完成に近づくといった工程になっております。なるほど。から早速、
モニターに映し出された説明書を見ながら組み立てていきます。仮締めする。説明書の手順にちゃんと従えば本締めする。誰でも間違えずに組み立てられるそうなんですが、これね。ではね、3と書いてありますので、これが3になる締め具合を目指すってことですね。おお。2なんかなってるけど、持っていってください、持っていってください。3、はい。3.06。そしたら離してください。今ここのディスプレイのところは1。正常に緑色につきました。本当だ。これ今富川さんが正常の値で締めていただいたので、おこれが緑色になります。お。いきます。なんとネジやボルトの締め具合が工具から無線で伝えられていて、間違っていると次の工程に行けないシステムなんです。ロボットはやっぱ精密部品が多くてですね、はい。もっと小さいボルトがあってもっと慎重に締めないといけないというのがあるんですけれど、これで数値管理してやって今数値でちゃんとしっかりと把握することができるので、必ず誰がやってもこの結果が出されます。ここでこう入れる。その後も順調に組み立てを進めていくと、はい、これで綺麗に、入った。せっかくですので、はい。この記念に富川さんが組み立てたというはい。証を残したいと思いますので、ちょっとこちらにこれでサインをなんとしていただけないですか。あ、いいんですか。はい失礼します。はい。はい書けましたありがとうございます。そして組み立てもいよいよラストへ。せーの、よし。完成です。ありがとうございます。いやー、よく頑張ったね。いや、愛おしいです。もうすでにこれがまさに新病院で動くんですね。実際に、ね、はい。頑張って働いて看護師さんが患者さんに向き合えるようにしてくださいね。頑張ってね。こちらの工場では有名なロボットも誕生したんですね。それがこちらです。バスケットボールの球です。Q1 から2、3、4、5と5人の球が並んでいます。2017年、有志が集まって開発が始まったQ。人工知能でゴールまでの距離を計算しシュートを決めるバスケロボです。2019年には連続フリースローに挑戦しギネス記録を達成。その後も進化を続け、今ではドリブルもできちゃいます。どこまで進化するんでしょうね。次は走って、飛んでいつかダンクできたらなと。ここで培った技術っていうのがトヨタにはどう役立っていくんでしょう。そうですね、直接的な技術そのまま転用するというよりも、例えば新しいものづくりを旗に掲げることでハードもソフトもじゃあこういうことをやってみようかっていうもの自体が次のイノベーションにつながったり、なんかそういう形でまだまだ日本やれるぞ、日本って面白いねって言ってもらえるものを皆さんと一緒に作っていけたらなと思います。トヨタとロボットについては取材したいプロジェクトがまだまだいっぱいありますので、今後もお楽しみに。ワールドトヨタニュース、今回お届けするのは中国上海からです。上海モーターショーに来ました。これからですね、新型のレクサスが世界で初披露されます。世界中から1000社以上の企業が出展し、10日間にわたって開催された上海モーターショー。世界最大の自動車市場とも言われる中国でレクサスが発表したのは、レクサスの新型 MPV モデル LM です。
LM とはラグジュアリームーバーの略。日本では秋頃発売される予定だということで、いろいろ聞いてきました。チーフエンジニアとしてこの LM 一番こだわったのはどこですか？本当に正直に申し上げますと、実は走りなんです。このボディタイプの車であっても走り、これを一番重要視しました。しかもこの LM でダイレクト4なんですね。そうなんですね。LM でダイレクト4なんです。ダイレクト4とは車両の姿勢や荷重に応じて前後輪の動きを制御する4輪駆動システムです。詳しくはこちらの動画もご覧ください。こだわりは走りだけじゃありません。注目は何といっても車内です。まずモニターがね大きすぎません？大きさ48インチあります。48インチ、はい、車で一つの大きな画面として使っていただいて、はい、あと左右に分割をして、今お忙しい方本当に多いですので、はい、Teams 会議をやったりですで片方で資料を出したりです、そういった使い方もできるようになっています。真ん中に見えますのはこれは冷蔵庫になっています。これが冷蔵庫。お酒が縦に入りそうですね。そうですね。じゃあ失礼します。ふかふかほらふかふかすごい。うわふかふか。いいですか、こう座っちゃって。もちろんです。おお動いた。すごい広い。これまさにくつろぎながら移動できる空間、はい、コンセプトが巣に戻れる移動空間というコンセプトになっています。すみません、これむしろ家です。家ですね。はい。そう思っていただけるとすごく嬉しいです。ブースにはレクサス初のバッテリー EV RZ が3台も。RZ のチーフエンジニアでレクサスインターナショナルプレジデントに就任した渡辺さんにその狙いを聞きました。 RZ なんですけど、3つのその選択肢を準備させていただきました、はい、この車をベースに、はい、やっぱりいろんなお客様のそのニーズにこうしっかりとこう寄り添う車作り、はい、これからレクサス頑張ってチャレンジしていきたい領域だと思っているので、これはその少し自然な環境だとか、はい、そういう場所に、例えばキャンプだとか、そういったところに行くのにこうあったそのオーバートレイルモデルっていうことで、はい、環境と調和した電気自動車のそのアウトドアバージョン、そしてこちらがすごいかっこいいRZ のスポーツコンセプトになります。そのただの本当にドレスアップっていうことではなくて、はい、吸力性能で騒音性を良くするだったり、走行抵抗を下げてあげて EV そもそもの性能であるその航続距離ですよね、走行抵抗を下げることによって航続距離をこう長くしてあげるっていう、なるほど、はい、そういうことにもどんどんこうかっこよさと、はい、その性能の改善っていう、これを両立させるっていうのがこの車の役割でもあります。中国はもう一気に電動化が進んで200ぐらい会社が立ち上がって、はい、乱立した状態になりました、はい、ここから5年10年先って考えると一気にまたギュッと絞られてくると思います、そこでトップにレクサスがいるためには。そうですね、はい、はい、これは秋尾会長からもずっとレクサスに言われている、本物を知る人が最後にたどり着くブランドでありたいよね、レクサスは。もうまさにこれだと思うんですね。やっぱり我々は車を作っている、レクサスっていうブランドを提供している、価値として提供している、その価値、車作りっていうものはこれからもどんな時代になってもレクサスの一つの大きなその魅力として守り続けていきたいと思っていますし、そういったことに価値を感じていただけるお客様はこれからもずっといらっしゃると思うので、そういう人は最後にレクサスを選んでいただけるような、そんなブランドになっていきたいと思っています。